孔読文2詩編第8編主、我らの主よ、あなたの名は地にあまねく、いかにたっといことでしょう。あなたの栄光は天の上にあり、緑ごと血のみごとの口によって褒めたたえられています。あなたは敵と恨みを晴らすのと沈めるため、 あだに備えて、鳥を設けられました。私はあなたの指の技なる天を見、あなたが設けられた月と星とを見て思います。人とは何者なので、これを見心に留められるのですか人の子は何者なので、これを顧みられるのですかただ少しく、 人を神よりも低く作って、栄と誉れとをこうむらせ、これに御手の技を収めさせ、よろずの者のをその足の下に置かれました。すべての羊と牛、また野の獣、空の鳥と海の魚、海地を通う者までも、